行ってきます。じゃあ、一気に行くよ。ごめんください。富岡さん、こんにちは。炭治郎です。キユさん、稽古しませんか？キユさん、みんな待ってますよ。キユさん、どうしましたか？キユさん、鬼いないですね。キユさん、美味しいですね。キユさん、すごいですね。炭治郎、早く元気になれよ。わかってないよな。伊之助も炭治郎も。どうしたんだ、善逸。ダメだ、善逸。聞いているか、善逸。落ち着け、善逸。伊之助、親分伊之助。どうしたんだ、伊之助。待つんだ、伊之助。頑張れ、伊之助。すごいぞ、伊之助。おー、朝からごちそうですね。俺もいっぱい食べて強くなります。ほっぺたが美味しそうです。よし、行ってきます。頑張ります。禰豆子妹は禰豆子で。禰豆子すごいぞ。禰豆子いない。禰豆子大丈夫か？禰豆子、この中に入ってくれ。できるか？禰豆子を人間に戻すために頑張るよ。禰豆子も大きくなったな。いいさく禰豆子、いいさくなれ。偉い。いい子だ、禰豆子。ところで、このお団子もう少しありますか？宝探しみたいでワクワクし